空港行き定刻18時45分発746便はお乗りいただく飛行機の到着が遅れたため出発が10分遅れる予定でございます。お急ぎのところ申し訳ございません。新しい出発の時刻を18時55分、6時55分を予定しております。また、石垣空港への到着予定時刻を19時25分、午後19時25分を予定しております。石垣空港行き746便をご利用のお客様へは、大変ご迷惑をおかけいたしますが、搭乗口お近くにてお待ちください。